こんにちは、そこを健康なおの時間です。今日はですね、正しいアイシングの仕方を紹介したいと思います。よく、付け指なんかされた時に、アイシングされる方多いと思うんですけども、結構冷やしすぎたりとか、あとは冷やしすぎたことによって余計その患部が動かなくなって、結局病院なんか行く羽目になってしまう方がいてあると思うんですけども、そうならないために紹介したいと思います。例えば、親指が突き指したとしますね。で、保冷剤を用意してもらって、直接患部に当ててもらいます。で、次の位置に移動してもらうんですけども、感覚としましては、冷たく気持ちよくなったら別のちょっとずらしてもらうと、その冷やしすぎて痛くなるまではしないようにしてください。気持ちよくて、冷たくなったら位置を移動するということがポイントです。で、一通り、冷やし終わったら、今度その突き指してない側の手を用意してもらって、指を動かしてもらいます。こうすることによって、指は神経で右と左につながってますので、右手を動かさずに左手を動かすことによって右手の動きを良くしていきます。もっと早く動かしてもらってもいいですよ。はい、そうしてもらって、この右手を動きを確認してください。で、また、アイシングしてもらってもいいです。で、また左手で動きをつけてもらう。で、右手を確認するですね。これで、最初よりも、右の親指が、打ったとこですねが動きよくなってくれば、やめ時なので、それを注意してください。はい、以上です。ぜひ参考にしてみてください。以上、川越とペイ先生がお送りしました。